え、顔かわいいんだけど、こいつ。顔かわいいね。はい。いいな、レベル18、いいな。イエーイ。俺、あれ、あれ、ガチャ、レベルなんぼだっけ？今、俺、レベル、あとね、23325468で、レベル14になる。おー、あ、レベル上がった。いいね。いいなぁ。いいなぁ。このくだり今日一日続くぞ。いいなぁ、レベル上がって。もう二度と味わえない快感ね。ゴーゴーゴー。あ、やっぱ鎌が安定して強いのかな。コメントにもあったな、鎌いいですよ。何出た？あの、あ、宝箱ね。オッケー。あ、で終わり、こっちは。あれ、通れない。終わりですね。あー、こっちっぽい。いる。初手間違えたわ。万年溶けない氷が速攻溶けてたからな。強いな、みんな。アイクさんみたいな帽子かぶってる。ほんまや。あ、でもこれ倒すと敵の金のインゴットだな、これ。落とすの。結構いいもん。くれくれくれ、インゴットくれ。ね、いいの落ちるよね、これ。ここ稼ぎにいいかも。敵の動き遅いし、うん、でもトモさん、何？どんだけやってもレベルアップしないっすね、それで。お金ぐらいくれたっていいじゃん。そうか、もういい武器も持てないのか。そうだよ、だってステータス上がらないからね。お、なんか仕掛けはある。ほんとだ、アイクさん帽子。なんかある。扉のところは入れないんですか？さっきに扉のところ開けるんだ。お、開いた。寒いな、これ見てるだけで寒いな、ここ。闘技場のような。うわ、絶対、うわ、来たユーバー氷つけ、ユーバー来た。やばい。多分ユーバーはユーチューバーの略。やばい、死ぬ。この黒煙が闇魔法かな。お、強っ。60、マジか。翔さんは死んでしまっ、あ、なんか氷付けにされてる、これ足やばい、やば、氷付けってやばい。しかしソーラさんは素手で互角で戦っていく。そう、ソーラさんのご利用したのに。マッチョソーラ、70ダメージ取れるんだ。強すぎる。さすがレベル60。さすが、強いな、強いな。強いな。回復できません。強い。アイスボム、バーセンさん逃げて。よいしょ。お、開く開く開く。オッケー、じゃあ行くよ、そっち。まだ。あ、でも最悪翔さんが入ってさえくれれば撮影はできてるんだ。ありがてえ。ありがとう。氷漬け、いい薬です。まだ半分。軽い。おー、父さん今到着したんですけど。え、今到着。あ、押しましたけど今到着。じゃあもうお詫びに1ヒールで。やば、みんな頭オレンジだったり黄色だったりするな。ほれほれほれ、治っていく治っていく。緑に近づいていく、だんだん。やばい、助かるな。やば、よし。あとで全員金塊5個な。あれで、そこが開いたからさっきの道は開くわけですか。あ、開いてます、開いてます。おお、開いてます。よいるよな、 COD でこう扉のその角に隠れてるやついるんだよな。お前だったのか。たよ、お前か。このアイクさんみたいな帽子かぶって。自分ではないですからね。痛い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 。待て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 、まあ待て、まあ待て。まったくアイクさんみたいなやつだよ。アイクさん見てえな、ニット帽かぶって。爽やか帰りか、お前よ。爽やか帰りが行ってみてえな。爽やか、静岡県には爽やかっていうハンバーグ屋さんがあるんだって。そこに行くと爽やかな気持ちになるらしい。マジか。言ってない。ただ入るまでに時間がかかる。2時間とかかかる時があるらしい話で。最高、レッツゴー。多分ボス。ほら、そうやない。ほら、大広間。青いな、青い。全体的に見ると青いから。青いから、全体的に見ると青い。いいよ、はいよ。氷のボス、氷河霊。うわ、
範囲魔法やば。遠距離だ。フレームバーストじゃないこれ。フレームバースト。やばくね。あー上に剣はいた。ダイヤの剣が浮いてた。おおすげえ。クミさんが喜びそうな魔法だな。すごい最初の木の剣で頑張っています。ソーラさんが。何しまった。矢を買おうとして金塊全部使っちゃった。もったいねえ。アイクさんヒール習得とかしましたよ。いや甘くないからヒーラーの道は。そんなに軽く本開いただけじゃ二桁回復出さなきゃヒーラーじゃないからね。マイクプラヤブイシャだヤブイシャ。4とかクスクスですよアイクさんさあですね、トモさんのレベルが上がらなくなったのとソーラさんのレベルが凄まじいことになったっていうことでもう一回やり直しました。で氷の洞窟まで帰ってきましたので、皆さんの、レベルもリセットされてまた鍛え直したんで、まあ、レベル平均20くらいまでみんな上がっております。へいへい。で2周目なのでみんなのねステータスの上げ方とか装備の買い方がかなり効率が良くなってるんで1周目より強いはず完璧効率中ね。完璧だよねこれね。買い物の仕方とか一切無駄がないもん。パンとか買ってないもんな。みんなもう矢も買わねえし一人覗いてね矢はいっぱい買ったやついるからな。7スタックあんだよな。7スタックもいらないんだよなよいしょ。このあの氷は入ると死んじゃうので5秒以上入らないように。よし、じゃあ行きましょう。はい。かなり強くなったな。万年溶けない悠久氷窟、うん、はい、暗いね。で、ここ、うん、そうだね、そこはクミさん燃えてるよバステンさんあ、もうここはもう爆発終わったんだ。そうだそうだ。で、こっから先へ進んでいきたいと思います。雪だもそうだ。いたいた、こんな敵も。後ろ。あ、いいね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 。一周目はかなり苦戦してなかったっけ、こいつ一匹倒すのにも。うん、基本この鎌が強いですね。鎌強い。なんか嫌な鎌強いよ。鎌強えわ。すげえ、後ろから見たらみんなカラフルみんなさこの属性鎧が大事っていうのもちょっと気づいたっていう、ね、俺も回復一発で14ずつ回復するようになった。早い早い。いいね。いいわ。サクサクじゃ。ここのボスがな、ソーラさんのレベル61でも苦戦してたぐらいだからな。中ボス中ボス中ボス。僕に逆らうとはいい度胸だ。消え去れー YouTuber YouTuber 現れました。何を投稿してるぞ骨になってみた。あー効率できた。動けない動けない。火力出ない。いいな、筋力に振ってないからそれ持てないんだよ俺、ひ弱すぎて。うらんと筋力振ってないからな。わーしゃ倒したー。だとだとよし、おしゃ、じゃあ行きましょう。おーい、じゃあ氷のボス、どうぞどうぞ。押しますよ。はいはい、来た氷河霊。うわうわ出た。あれあれよ、やっぱと、うわうわ、はいはい、回復広い回復めえわ。やっぱりやべえ、つえ強いけど回復頑張る。もうでも、あ、違う、でもさ、さね、この距離で魔法ブッパがいいよね。みんなの HP を見つつ、あ、落としたら動けなくて攻撃しやすいとか。あ、なるほど。あ、でも登る登る、打ち込みたいですね。削れてる削れてる削れてる、いいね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 。剣振ってきてる。翔さんじゃない、バセさんの真上気をつけて。あ、熱い、はいはいはい、回復します回復します回復します。オッケーオッケーオッケー、ありがとうございます
なんだよ、プラス4は魔法使わなくていいよ。意味ねえよ。アイクさん魔法打つと傷口が広がるから。意味ないよ。意味ないから。うわ、いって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 、アイクさんのプラ4、アイクさんのプラ4で何が守れるんだろうか。大丈夫かな、みんなの HP。 うわうわ、はいはいはい、回復強い。よいしょ、 MP があればな。あー、 MP なくなっちゃったもん。よいしょ、はいはい、回復回復回復。よし、からの打撃が頑張って頑張って、剣振ってきてる。バーセンさん上に剣、はいはい、回復するよ。バーセンさん、バーセンさんマックス HP いくつ？回復してるよ。160ぐらいです今。あ、じゃあ、まあ全然減ってんのか。はいはいはい、回復。ありがとうございます。色直りました。剣振ってくる。オッケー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 。アイクさんが振らしてんじゃないの？翔さん回復。翔さんがいないけど、多分俺の画面から見るあの透明な人間が多分翔さんなんだろうな。おお剣。おお痛い。チャミンは130ある。クミさん170。あ、みんな100維持してる。オッケーオッケーオッケー。ダブルヒーラー強えな。しょうがない、ソーラさんもヒーラーとして認めよう。いや、攻撃してる。ダメだって、ソーラさんのギャー撃ったらややこしい事件が起きるから。ギャーがあった。ヒットあげない方がいいですよ。そうなんだよ。なんか みんなに刺さってるよ、みんな。私かも。そうでしょ。いやいや、絶対そうだよ。絶対そうだよ。7年前の動画編集してるけど、7年前もソーラさん同じこと言ってるんだから。あ、でもいけそういけそう。はいはい、チャミン回復するよ。ヒットしてない。はい、ありがとう。あの透明人間に撃たれた。いいよ、みなさんも寄せ寄せ。あ、やべ、それ強いんだよな。いや、それ強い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 、これが強い。もうちょい、これもう合流していきそう。回復回復、カード押し込んでも。あ、いいね、頑張って頑張って頑張って、回復。剣振ってくれ。おー、じゃあ、なんかんつった。剣がね、振ってくる。ナイスー。ほらね、チームプレイやりましたね。やった。いや、自力で倒せたね、ここのも、まあ、自力っていうか、まあ、あの、コメント欄で数の暴力とは書かれるだろうけども。これでね、7、8年ここでやらせてもらってるんで、今更そんなコメントは受け付けませんよっていうことで。折り込み済みでご覧ください、ね。そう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 。それ含め赤髪、それが赤髪クラスだから。人数多いですけど、何かって。そうそう。数で蹂躙していくから。そっか、バーステンさん闇で意識揃えてて、俺は光で意識揃えてるから逆なんだ。待って、あ、光、闇から光に全部変わってしまったんですね、装備が。そう、あのヒーラーをやるっていうことで、真っ黒から半々になり、半々から確かに浄化されてってる、だんだん。だんだん浄化されてる。身内ならぬ光上がりみたいな。光、光にカムバックですよ。ライトサイドに戻ってきた。え、そのサイドやったことあるんすか？で、俺だって、ライトサイドだったことのが多いよ、期間的には。あれ？あれ？いやいや、あれ？俺は光だから。すべてを包み込むまばゆい。癒しの光ですから。あれ、記憶の改ざんが。俺もじゃあ、もう次サーバー立てるときに、翔さんにだけ回復が飛ばないようにプログラミング打ち直すの。やっぱ黒い。回復のホワイトリストを翔さん入れとこう。